はいどうも、妖怪三国志国と領土やっていきます。素晴らしい宝珠25ゲット、そして最近足りないお金ゲット、昇格できたね。はい、今回はねランクアップイベントの、まあ、私のやり方っていうことでちょろっと紹介したいなと思います。であとね、ここで追記が、まあ、前から言ってんだけど、今後のアップデートで群馬市の育成に大きな変化がってことで、一応もしかしたら群馬市の超限界突破あるかもしれないんで、私使っちゃったんだけどね、群馬市 S コインとかもし持ってたら、ちょっとこのアップデート来るまでね、使わない方がいいかなと思いますね。ほんとね、使っちゃったよこの前もしかしたらね、それでダブってね超限界突破来るかもしれないんでね。さあ、まずはお楽しみコイン、お楽しみコイン、国取りパス、天下統一パス、おお、ラッキー霜降り、これは嬉しいね。ということでまた明日、そしてねランクアップイベントもねどんどん進んでますね。このいけてない、そしてかけらコイン、玉璽ね、いい感じで、カンストまでねいろいろ溜まってきましたね。フェスガシャチケットもゲット、イベント玉璽も来てて、さあどこまで行ったかな。この素材はね、まあ、次のイベント次のねあの国取りとかに使えばいいかなと思って取ってます。そしてさあどこまで行ったかな、この時点で長領、まずカゴスキルか、これで召喚効果時間延長、なんと連戦回復、これかなりいいよね。やっぱねこういうイベントでいかにね掴むかってところね、これはまだないね。あと5個だ、頑張ろう。そしてすごいな、行ったか、行かない、あー9突だ、惜しいな、あと1突なんだけど、819まで来ましたね、すごいな。ということでランクアップイベントの、まあ、ちょっとね、まあ、自分のやり方についてちょっと紹介したいと思います。まあね、そんなに難しいっていうか、そんな特別なやり方はしないんだけど、まずはあんまりねこのチケットはね宝珠で交換しない方がいいよっていうのがちょっと今回言いたいことの一つ。そして自分はねブーストをまあいくつか交換してて、そこはねやってます。そこでもうすぐね始まるんだけど、20までねブーストを上げてます。一応そんな感じでやってます。でそこからは特にブーストはかけてないです。でその中でこんな感じでポイントを稼いでますね。で昇格については今第2陣だよね、第2陣でタイでやってます。ここで10以上アップすると次の時に大隊長になるんだね。まあでも大してねフェスガシャチケット欲しいけど、そんなに嬉しい報酬でもないかな。フェスガシャチケットはまあ50宝珠の価値があるって感じかな。でこれちょっと3時になったらねちょっとそれに合わせて説明していきたいなと思います。であと到達ポイントランクはね今31で、まあ、48をね目指してるんだけど、イベント業務時ね、これで完走だよね。まあ2ずつね上げていけばまあ順調にいけるのかなと思っています。で今回そんなにねなんか争いが激しくないので、なんかいけるかなっていう感じがしますね。マッチングがなんか変な気がします。そしてあとちょっとでねこれで10凸になるなっていう感じなんで、まあ正直ねレアチケットなんでかっていうと、今回ねドロップがね1個しかないんだよね、普通に倒して。でわざわざ、まあ、そこまでやらなくても結構ねあのかけら落ちるし、もう全然余るよね群馬港、もうだって10凸近いのにもう2個余る感じで、あれなんで。ということで3時になりましたね、グループ始まると思います。
で自分はね149体今のところここに討伐数書いてあるけど120、130はね長領を倒してます。そういう感じで長領を、倒すことに特化したやり方でやってます。うん、で一応みんなもそうやってやってんだと思うんだけどね。あのもうねブースト使えばもっとね稼げるんだと思うけど、一応ねランクアップイベント始まりました。で一番最初にやるのはもうフィーバー最初にやっちゃいます。それでやる方がいいです。で30分間ということで配合しますと。でそれでやってまずはチケットを使います。もうこれね毎日1個もらえるんで、これでチケットをやって、そうすると必ずねレアボス出やすくなるんで、でこれを、まず1で削って自分はやってます。まあめんどくさいよって人はね5でねやってもいいと思うんだけど、まあ、自分はねここで1で使って、自分のね今の戦力だと3回で落とせるんですよ。なのでまあ5を使ってやってもいいんだけど、20を使うのにまあとりあえず2体は3-3で落として6消費するよね。でその間に1個大体回復するので、20のうち、まあ、15残るんだよね。そうすると555でやって、そうするとね5体倒せると。で最後に時間30分あるから、その中で1体削っとくと時間外でね出た時にまた倒せるんで、そうするとね6体倒せるんだよね、約まあ30分ちょいくらいの間に。という感じで最初にね長領を、まあ、6体倒すっていうやり方で基本回ってます。でまあこれをやるとまあ大体運がいいとそのシーズン10万稼げて、そんでまあその後ねこのセッションが終わるまでの間に長領が出なかった場合はまあ10万切るぐらいのあのポイントになるかなと思ってます。まあ一応それぐらいでやるとちょうどね大体2ポイント取れる順位ぐらいには今回はなれるんで、まあねそうやって2を積み重ねればこのイベントはいいのかなっていう感じでやってますね。うん、まあちょっとねこの辺どんぐらい削れるかはその人の戦力によるんであれなんですけど、一応こんな風にやってますね。まずはね、うん、じゃあ1体目を倒していきましょう。で倒すときは一応気持ちわかんないアイテムドロップ使ってます。一応これやるとまあねあんまり効果はないんだけどね、コインがまあまあ落ちるかなと。今まで一応コインが20個以上落ちてるんで、まあまあ少しは意味があるのかなと思いますね。だからうん、一応ドロップの時に倒すと。まあね 20個体力があればまあ5死20で 4回でもいいんだけどね。まあ一応ねこの30分で6体目処を立てたいということで一応このやり方でやってますかね。あー3個やった、ちそう、うん、残念かけらだけだったけど、これでまあ一応1体目クリアと。で1体目クリアしたら今度は出現させるということで、まあこの曜日チャレンジがいいかなと。で最近は10でも落ちるんで10でやります。15使うとねもったいないんで10使ってね、うん、出したいと思います。でここもねもしここで長領が出なかったらスキップします。で長領が出たらやりますって形だね。一応レアボス出たんでこれもまたね1でこれでやっていきます。はいはい、そしたら2体目もね討伐数1の3回目で倒していきます。まあ、こうやってねフィーバーうまく使えばね、ちょっとレアチケット高いよね、あれを使っても、まあ、使わなくてもこうやってねレアボスと戦えてね、まあ、30分の中でね
まあ、ちょっと延長あるけど6体っていうね、まあ、もっと一生懸命頑張ったらねいけるのもあるんだけど、まあまあまあこれぐらいが適量かなっていう感じで、うん、宝珠をね、まあ、なるべくね使わずにねやりたいなっていう形で進めてますね。さあたまにはドロップしてほしいな。そうするとちょうど10突って感じあれが良いんだけどね。そういう意味だと夏木が効くのかね、効かないよなきっとな。さあ今回も3個ドロップ、よいしょ。あー残念だけど、まあ一応これで2体目クリアですね。で2体目クリアの時にまだね15あります。だからここからね、5個ずつ使います。で出現率アップはあと18分あります。でまた同じようにここね、ここで呼び出します。はい、これでおお、まあレアボスが出たらもうそのまま戦う。でここからは5でねやりたいと思います。それでねアイテムドロップアップでやりますと。うん、まあもしあそこでねレアボスが出なかったら回避してまたやるっていう形にするといいです。今回ちょっと運がいいね。うん、まあね1で討伐1でね最初2体じゃなくてもっと3体、ただね3体倒すとねキリが悪くて、次に1で倒すとしたら4体倒さなきゃいけないんだけど、そうするとかなりね大変なんでね時間食うよね。やっぱ3、4、12、うん、12で倒せるけど、まあ1では2体だけ倒してね、あとは5で倒せば、討伐5でね6倍のダメージだからね、これで倒せばいいのかなと思います。うん、まあでもかなり運がいいよね全部。さあ今回2個落としたというわけで、これで3体目倒しましたって感じでね、あとの2体も倒していきます。はい、じゃあこれで4体目倒しましたね。おお、コインゲット。じゃあ5体目いきましょう。はい、ということでね5体目もこれで倒せましたと。ああ、今回はコイン1個だったね。ということで無事5体倒しましたと。極上マグロゲット、あと少しで10突なんだけどね。っていう感じでこんな感じで、あと11分レアボス出現率アップ中ということで、5体倒してこんな感じです。でね6体目もね倒したいと思います。でそれはねもうね体力が今ゼロになってるんだけど、ここでね一応もう一回レアボスを出すんだけど、でまたレアボス出ます。で、ここで体力がまだ回復してないんでちょっとだけ待ちます。はい、でね私ちょっと動画の都合上早く出しちゃったんだけど、このレアボス出現率アップ中が残り9分だって、できるだけね、もうちょっとギリギリでやって体力が一つでもね回復してる時にやるといいと思います。でここでね1だけやっとくんだよね。でここで1度だけやっといて、削っときます。はい、でね今1討伐1で削って、まあ5万ぐらい削りましたと。でレアボス出現率アップ中はね一応これで終わりにしちゃうんだけど、1回ねこの長量を出して削っとけば、またねこの出現率アップが終わった後にね国取りでも天下統一でもやれるとまた長量が出てくるんでね次ね、なんでそこで確実にまた長量を体力が回復した後に倒して、確実にね最初序盤で6体を倒して、まあそうやってねポイントを稼ぐというやり方でやってますと。うん、ここでね逃しちゃってもね次でね必ず長量出るんでね、そこで倒すというやり方でやって、で残りの時間はねまあのらりくらりと体力の回復を待ちながら、なるべく長領と戦って、でもし回復してる中で出てこなかったらまあカウンとか
トータクか、まあなるべくトータクの方が弱いからトータクと戦って、でそうするとね、この20体力20からは特に宝珠を使わないで、まあ運が良ければさっき見た通り10、さっきの3位だったんだけど11万6千いったし、その前は運がないと7万2千とかね、長量がね、あとはどんだけ運がよく出るかによってこのポイントが変わってくるかなって感じでやってます。でもちろんね、あのもっと稼ぎたいって人はね、最初序盤で長量出してブーストねかければね、どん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 長量倒せると思うので、まあ、そっちはね、どっちかとチケット買うよりもブーストの時に、あ、この出現率アップの時に、まあ、ブーストかけて何回も戦った方がまあね、あのいいのかなと思いますよね。まあ今回運よくね、他のグマシン出なかったんだけど、まあ別にそんなにね、このアップ中だったらねすぐ出るんでね、うん。であとはね、もう自分が欲しいのは10凸カンストなんで、まあ、特にねここで、まあ、今回みんな多分マッチングでこだわってない感じはするんだけどね、こんなにいい順位なの久しぶりなんだけど、とにかく10凸を目指してねやっていきたいなと思ってますんでね、一応、まあ、こんなやり方もということで参考でご紹介させていただきました。はい、というわけでね、こうやってレアボスがその後ね戦ったらつくんで、これでね討伐すれば OK です。これで6体になりますね。いざ参る。私は引けぬのだ。まあともかくこういう方でねやれば、まあ6体倒せて、なんかポイントいつもより少ない気もするんだけど、まあまあまあこれでね、あと5時間43分あるんでね、あとはまあ回復を待ちながら稼げばまあね、そこそこポイントを稼げるんじゃないでしょうか。はい、じゃあ今回ねランクアップイベントのちょっとしたね、やり方についてご紹介しました。まあ他にねいいやり方もあると思うんでね、参考程度にと思っていただければと思います。はい、じゃあどうも最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではランクアップイベント最後まで頑張りましょう。それではまたお会いしましょう。さよなら。バイバイ。